仮面ライダーが理解できない。バイクに変身できるならなぜ買うのか。仮面ライダーも今年終わるんですよね。確かね。ヒーロー戦隊終わるんですよね。仮面ライダーが理解できない。バイクに変身できるならなぜ買うのか。戦うのかって聞いてます。